こんにちは、釣り動画のあきらです。今回も海釣り公園で餌巻き浮き釣りです。映ってるよ。
慎重にこうばらしたくね。でかいよこれ。ハリス 1.255 だから気をつけろ。でけえ。グレーだ。絶対撮りてえな。お腹すげえなこの子。すげえ歯だな。目が青い。はい、そんな感じでいい感じのグレが釣れました。まあ、最近よくね、通ってる釣り公園なんだけど、このね、30センチ後半のグレってあんま釣れないと思う。俺よく釣ったなっていう、なんか、すごい嬉しかった。ちょっと渡船して釣れるとこ行けば、これ40センチちょっとないぐらいのグレってね、多分ボコボコに釣れるとかもあるんだろうけど、このね、釣り公園でこのサイズのグレを、この2月の中旬から下旬にかけて、寒グレだよね。釣るっていうのは、結構難易度高いと思う。よくわかんないんだけど、俺釣り友達いないから、餌巻き浮き釣りをやる仲間とか全然いなくて、ただ一人で黙々とやってるだけだから、で、情報も全然知らない、わかんない、見てないからわかんないんだけど、俺が釣りやってる中の目に入る範囲ではそう釣れてないから、グレーのね、40センチ近いようなやつ。だから結構な大物っていうかね、一匹の価値がある魚だったと思う。周りのことはよくわかんないけども、俺はもうめちゃめちゃ嬉しかった。よしっていう。こんなのいるんだみたいな。で、なんかチヌよりよく引いてさ、で、なんか口もすごい金歯みたいなんでブラシみたいなのついてて、うわ、すげえなとか思って。またね、こんなグレーに出会いたいななんて思いながらちょくちょく通ってます。はい。
グレの寿司。うまいかな。まだね、味見もしてないんだよ。刺身も食べてない。めちゃめちゃ楽しみ。いただきます。うまい。脂乗ってる。臭みとかも全くなくて、うん。うまいわ。グレめっちゃうまいじゃん。ターゲットとしても優秀だし、食べてもうまい。ああ、いいわ。グレいい。もう一回グレをしっかり味わおう。油乗っててうまい。もうその一言だわ。油乗っててうまいだ、これ。美味しかったです。ごちそうさまでした。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録お願いします。